はい、というわけで、2試合目ですね、第2ラウンド2試合目ですね、メシアさん対、佐賀選手パラリンさんの試合になります。アクティス起動、新しいゲストを開始します。お、筐体の方はメシアさんの画面ですね。メシアさん、高校ですか。ちょっと実況の方をフォークしますね。これじゃ、はあ、よいか。ラウンド終了します。ちょっと、集計の方で手一杯みたいで実況がまともにできる気がしません。さあ、早々に、バルバトスできましたね。これで基礎 BP3000 ダウンということになりますが、タイムの6点を3000に下げてから、ここから何するんでしょうかね。さあ、ブロックナイトアタック、これはそのままスルー。バルボスも殴りましたね。これも通してエメシャさんライフ5点。さあ、軽減からのブロックナイトですね。さあ、ターンエンドで後攻メシャさんの番になります。あまりの待機時間の長さに、感染者があまりいないという状態に陥ってますけれども、当たり前ですね。試合数が7000もありますので。さあ、ユニットを出して、トリガーからドローを引く。さあ、このままターンエンド、先行の方に移動します。ラウンド3、先行の方、パラリンさんの方からリーフィア登場、さらに葉っぱまで出てくる。さあ、バルバスアタック、これをどうするか。カイムブロック。さあ、そのままエンドでここに移ります。さあ、ここでストライクナース登場。まあ、ネット上なんかではよくナースババアとか言われてますけども、見た目可愛いんですけどね。どこがババアなのか俺に説明してくれ。さあ、さらにダブルで出てくる。ラグエルまで上がってさあ大変、BB9000。 さあ、そのままエンド、また戻りまして先行の方に移ります。さあ、相手の BB がちょっと脅威ですね。これをどう抜いていくんでしょうか。さあ、バルバスアタック、これはスルー。さあ、そのままエンドを後攻の方に移ります。さあ、ここからどうする。さあ、さらにナース頂上、これで3体全部出ましたね。というよりも天使連中の BB がやべえことになってます。これどうやって抜くんだろうな。俺だったら多分積みますね。終了します。特に仕掛けることはなく、そのままエンド、ラウンド5、そのまま先行になります。下がって、なんか撤退しましたね。これでどう。さあ、出てきた侍。で、バルバスアタック、これはナースでブロック。これ以上ライフはやってられないと。あ、ブロックしないですね。ごめんなさい、失礼しました。そのまま通しましょうね。さあ、ラグエルアタック。
これはスルー。さあマネーゲームスタート。さあここでビシャモン登場、フィールドリセット。さらに、ライフさんからのカード発動でドロー。ビシャモンアタックで1点通して、ファイム出て、それだとメタランにサマヒグ。オーバーライト、オーバーライト、スタンバイ。どうするかな。ターンを終了します。これでいいですね。そろそろ場が煮詰まってたようですので、実況報告させてもらいます。そろそろいつでも中継できるようにしますので。作戦本部に返します。